今日は葉っぱ2枚の、上映会アゲインと題して、まあ今関監督、手塚監督、まあ、その時代の、いろいろなトークをさらにゲストを加えてやりたいと思っております。葉っぱ2枚の上映会って何かと言いますと、今関さんたちが企画して、普通料金払うじゃないですか。料金が決まってないんですよ。で、葉っぱを2枚持ってくると入場できるという冗談みたいな、ね、でも本当なんですね。葉っぱ2枚持ってくると入れるんです。ところが出るときにカンパ箱を持ったスタッフが歩み寄ってカンパカンパって言うんで、絶対カンパしないと出れないっていうね、ちょっと悪徳商法的な仕組みなんですよ。入り口はただで見せかけてね、見せかけてね、うん、そう、それでうちの父親がね見に来たんですよね。そう、騙されちゃってね。そう、見に来て、それで帰りにカンパカンパって言うから、しょうがないからって言って満札入れてったっていう。え、嘘、7000円って聞いたけど。7000円、そんな中途半端じゃない。そうだっけ。そんな中途半端じゃない。満札入れた、なんか中途半端な金額と覚えてんだけど、うん、それの主催的なものは小林くんがいるんで、小林くんも上がったら。はい、じゃあ小林さん、はい。小林くんも監督でもあり、僕の映画の脚本もやったりとか、あと小説も書いたり、ほとんど小林くんここにいる人の台本、ここにいる人全員のシナリオを書いた。明日の子たちも書いてるよね。明日はね、寺田くんとリズムくんでしょ。2人とは一緒に書いてますけど、あ、なるほど、彼らの作品のは書いてない。なるほど、うん、湯本とも数十年ぶりだよね。湯本くんここに来ないと葉っぱに今の上映会の感じしないですけどね。はい、じゃあ湯本さんも来ましょう。まあ知らない人多いかもしれないけど、僕ら的には一番インパクトが強い、声がでかいので。あの、司会やってたからね。じゃあまずここから仕切ってもらってもいいですけどね。仕切ってんですけどね、はい、湯本と言いますけども、ここにいる人たちみんなクリエイターですけども、唯一クリエイターじゃない人間で、自分たち当時ビッグになると思ってたから、ピアニーに乗っけてお客さんがちょっと並んでた時に、こうパッて列見たら手塚さんが並んでたんですよ。おビッグになったじゃないか俺たちはと思って、もうすげえぞ、業界変えるぞと思って、手塚さんが並んでるよって、なん で今崎が知っちゃうんですよ。で、おい今手塚さんが並んでるぞって言ったら、あれ手塚君、あれ手塚君、あれ親戚って言ったら、父ですって言われて、なんだよおい、父が来ただけの話かよと思って、がっかりして帰りに電話したら1万円札を入れてくれたって。明確に 今でも覚えてますよ。そこで初めてね、知らなかったんだもん全然。原口さんいらっしゃいます？原口さんよかったら 前でちょっとお話しください。お久しぶりでございます。はい、原口智夫さんです。はい、自主映画の作り物クリーチャー系はもうほとんど、会った時に原口さんがテレビで使うヒーローものの仮面を持ってたんですよ。うん、あれだ、もしかしたら若狭さんが作ったのかな。あ、もしかしたら川崎みのるさん、あ、エスパレイザー、ウルトラマンエンティじゃなかったっけ。ああ、なんかテレビのそういう作り物のね、お手伝いを原口さんしてたんです。あ、そうですね。ところが僕は原口さんがそういうのをやる専門だと思い込んだんですよ。思い込んだんで、こう今度テレビでそういうホラーとか SF もの作るんで仮面作ってくださいっていきなりね発注したんです。でも実は原口さんはその専門じゃなかったんですよ。なのに発注しちゃったから一生懸命作ったんですよね。特殊メイクの方がメインなんですよね。いや、特殊メイクも全然専門でなかったんですけど、分かんないからどんどん次から次へと発注してったらどんどん作るんですよ。そうか、そうだったのか。まあ、嫌いじゃなかったんですけど、もともとこういったものは。でも、まあ、なんかどんどん発注が舞い込んでいくうちにこなしてたって、こんなことになってたっていう、そのまんまなんかなっちゃいますよね。だから就職一回もしてないんですよ。なんか忙しいさにかまけてですよね。きっと皆さん、くれぐれ言ってきますが、このイベントが終わりじゃないですかね。シングル8のためのイベントですから、ね、ありがとうございます。わかりますか、はい、すいません。今日来た方は必ず見に行ってくださいよ。はい、ありがとうございます。裏切り者になりますからね。なかなかこのめっちゃ揃わない。うん、次は誰かの葬式ですか。